4枚。ここかな。どうぞ。はい。ありがとうございます。練乳かけただけやったら流れていってしまうからちょっととろみつけて。繋がらなかった。
これラム酒ラム酒とシロップを混ぜたやつをアンビベしてるんですけども。せやの。あ、カッパも出せてないわ。前輪と後輪パンクしてた。両方で田んぼにダイブしてる。
祭りなのということで静かにせず長いですね。長い。どこ撮影してほな、1個。はい。
ワッフルシュガーって言ってちょっと大きめのこのザラメみたいな感じなんですけど、バナナも燃やしてたやつ。あとはもう温度さえ間違わへんならいけるんかな思うんですけどね。ああ、なるほど。だからメレンゲさえしっかり立てといたら。
裏でラズベリーのジャムが、はい、塗ってあります。うん。奈良県産のね、小麦粉を使ってます。あ、そうなんですね。
僕は2代目になるっていうような形なんで、父と母が始めた。大きく分けたら四季ごとにケーキをゴロッと変えたり定期的に変更させてもらったりとかしてます。一生懸命毎朝作らせてもらってますんで、楽しみでお買い上げいただきたいなと思います。そんなとこですかね。ありがとうございます。